これをやってみたいとワクワクした後には、必ずこんなことをしてもいいのだろうかという不安が湧き上がってきます。これをして失敗したらどうしよう、損をしたらどうしよう、やらなければよかったと後悔したらどうしようと怖くなります。やりたいと思ったことをやるかどうか決められないと他人の意見が欲しくなります。私はこれをやりたいと思っているけど、不安で動けないんです。どうしたらいいでしょうか?と聞きたくなります。他人の意見を聞くことのメリットは、失敗した時の責任が軽くなることです。あの人に言われた通りにしたら失敗した。だからあの人が悪いんだ。私がダメだったわけじゃない。と考えることで、自分が傷つくのを避けることができます。他人の意見を聞くことで、損をした時の責任はあなたにもありますよとすることができます。他人の意見を採用すればうまくいかなかった時、ほら、やっぱりダメだったじゃないか。私は初めからやらない方がいいと思っていたんですよ。と考えて自分を守ることができます。自分のことを他人に決めてもらうことで、思い通りの結果にならなかったらどうしようという不安を軽減することができます。自分のやることを他人に決めてもらえば気が楽になります。しかし、そうすることで自分の意見より他人の意見の方が重要だという思いが強くなります。自分がやりたいと思った時に行動しないで、他人からやった方がいいよと言われたら行動するというのは、自分がどう思うかより他人がどう思うかの方を重要視するということです。自信を持つとは自分を信じるということです。自分を信じるとは自分の感覚を信じるということです。他人の意見を聞いて行動するかどうか決めるというのは、自分の感覚を信じない、自分を信じない、つまり自信を持たないということになります。私はどうすればいいでしょうかと聞くたびに、自分の感覚は重要ではないという思いが強くなる。つまり自信が失われていきます。自信がなければ、自分のやることやらないことを自分で決めることができなくなります。私はこれをやりたいと思ってもいいのだろうか、私はこれをやりたくないと思ってもいいのだろうか、と悩むことになります。自分の好き嫌いで物事を決められなくなることで、好きなことができない、嫌なことをやめることができない、という生きづらさを感じるようになります。大切なのは、不安を感じても自分で決めることです。自分で決めるのは怖い、でも自分のことだから自分で決める、という重荷を背負うことで、自信を得ることができます。不安だけど自分で決めたという体験を積み重ねることで、自分の感覚を頼って決めても大丈夫だったという自信が蓄積されていきます。自分で決めたことが期待通りにいかなかった、でもなんとかなったという経験を繰り返すことで、これからも自分の好き嫌いで決めてもなんとかなりそうだという自信を蓄積していくことができます。ということで、怖いのに自分で決めるから、あなたの決断に価値が生まれるということを忘れないでほしいと思います。不安なのに自分で決めるから、自分がどう感じるかが重要だ。自分の好き嫌いの感覚は重要だ。つまり、自分は重要な存在だという自信を得ることができるということを忘れないようにしていきましょう。